どうも、ブラックリムの店主です。この回を見ていただいているということは、まあ、続きを見ていただく形になるんじゃないかなと思ってるんですけど、まあ、一応あの続きですね、自転車で今かなりちょっと組み上がってきててこんな感じです。はい、ハンドルとか、シートポストに、まあ、こうちょっと部品がついてたりとか、あと足回りこの辺ですね、クランクとかペダルとかもついたり、ちょっとこうこれ全然後でいいんですけど、ドリンクホルダーがついたりっていうところで、今日はその各部をちょっと説明していきたいなと思っております。で、本日はハンドル編やっていきます。このハンドルなんですけど、ちょっと見ていただいてもいいですかね、簡単に。はい、これちょっとこう BMX 風のこういうバーがついたものに、まあちょっとこうでも低めですよね、ここがね。 BMX ともうちょっとこういう感じでついてる、もうちょっとライズアップといって、このハンドルの曲がりが結構急な感じのものが多いんですけど、それよりはちょっと低めですね。これ実はちょっとつけていいかわかんないけど、あのオートバイの、バイクですね、バイクの、TW とか、あと FTR、 ホンダの FTR とかにつくような結構この幅のあるハンドルなんですけど、それがかっこいいんじゃないかなと思ってつけてみました。でもうちょっと幅が、幅ちゃうわ、直径、このハンドル径っていうのがあるんですけど、ここが、このステムっていうんですけど、ここの部分にちょっとサイズが小さかったんで、シムって言って太さを、まあ、ちょっと解消できる、その細すぎるのを解消できるためのシムっていうのをかませてあって、ね、ちょっと段差になってるところわかるかな、ね、こういうのがあるんですけど、のをかましてつけました。いや、これつけるとこの前にもご覧いただいたタイヤとのバランスめちゃかっこよくないですか、これ、やばい。で、このそのハンドルにつけた、まあ、ほんと普通のブレーキなんですけど、これも古いのを手に入れて磨きました。磨いて、今これもう何もついてない状態なんですけど、ここはもうこうブレーキワイヤーがこうくっつくわけですよね、ここ。で、まあ、そういうのもきれいにしてつけました。ちょっとクラシックな感じなんで。で、あとまあここにこうグリップっていって滑らないようなやつがゴムですよね、なんかこうゴムずつつけてやるんですけど、それはまだちょっと選び中なんで、またついてません。こんな感じです。で、ここはもう黒森なんで、このフレームはもうアルミなんで、ちょっとシルバーの光り方がちょっと違うんですけど、もうこれハンドルの雰囲気だけでもなかなかいい感じになってます。正面から見てもらおうかな。こんな感じですね。で、あとこのフレームに対して、まあ、このステムがくっついてるところの下に、これはちょっと寄らないとわからないかな。はい、じゃあこれですね、これこっちからだとわかると思うんですけど、ニットって書いてあって、このさっき言ってたブレーキのレバーから、まあ、ワイヤーが通ってきて、ここにそのワイヤーをこの下のあれですね、このここっすね、このブレーキの台座までに流す、こういうワイヤーを流すためのこのパーツなんですけど、こういうのがあるんですね、かっこいいですよね。こういうのもこの筒の、まあ、コラム径っていうんですけど、ここを、サイズ測って、分かったのでここを買ったっていう感じですね。これです。これ日本のニットっていう会社が作ってます。かっこいいですよね、これ。
はい、ということで、まあ、このパーツもかっこいいのは分かっていただけたかなと、まあ、かっこいいって言わしてますな感じなんですけど、まあ、こういうのがちょっとくっついたんで、まあなんか本当にやっと自転車らしい感じの全況が見えてきたなと思いますので、まあこの辺やっぱりこうしっかり、組んでいきたいなと思ってますんで、ちょっとこだわりのアイテム、まあこういうのもたくさん種類あるんですよ本当に。ハンドルもたくさんあるし、もうこんなんママチャリのハンドルなんかもつくんですけど、結局このデザインに対してこういうのがいいんじゃないかみたいなのをチョイスする、ここに楽しみがあるんで、まあ本当は数百とか数千とかある種類の中からどういうものをこうチョイスしてつけるかみたいなのを楽しんでやれる、この自転車の楽しみがあるんで、まあここ洋服と一緒ですね。どんな洋服を着るかみたいなとか、まあ、家でもそうじゃないですか。どんな家の雰囲気にしたいか、でどういう家具を置くかみたいな、それと一緒なんで、まあ、これも自分色にどんなものをつけていくかみたいなのを、ね、本当にいろいろ知ってないと、まあ、チョイスもできないですし、まあ、調べる、キーワードとかもどういうものを入れてやるとなんかマニアックなものが出てきたり、かっこいいものが出てくるんだろうとかっていうことをちょっとこういろいろ調べないとわからないと思うんで、そういうのはちょっと勉強してやらないといけないところなんで、楽しみながらこれ好きだとやれるってことなんで、そういうのをやっていく楽しみを、まあ、お伝えしていこうかなと思ってやってるものなので、まあ、こういうのは本当に皆さんそれぞれ好みがあるんで、チョイスを楽しんでやってもらえたら嬉しいなと思ってます。まあこれはたまたま今回自転車が、まあ、自転車のハンドルだっていうことなんで、まあこういうのもどういうふうに探したんだろうみたいなことあれば、僕は実際皆さん会えるんでお店に来てもらったらそういうふうなことでどういうふうに探したのかなみたいなのとかを聞いてもらえたら嬉しいなとは思うんで、まあ、ご意見ご感想なんかもいただけたら嬉しいです。はい、というわけで、まあ、ハンドル編こんな感じでちょっと、ご紹介できたかなと思ってるんで、また次、他のパーツの説明もしていきたいと思います。よろしくお願いします。